石油よりも水の方が高価な国、カタールが今、大きく揺れています。もし約束を守れないのなら、日本の技術者たちを国外追放する。世界一の一人当たり GDP を誇るカタール政府が、他の国に突きつけた最後通帳でした。誰もが、日本の提案など夢物語だと笑い、失敗を予想していました。しかし信じられない奇跡が、現実となったのです。サウジアラビア、クウェート、UAE、中東諸国全体が、今や日本に懇願しています。アメリカも、フランスも、もはや不可能と諦めたその土地で、日本はなぜ、わずか48時間で成功をつかめたのでしょうか。その衝撃の真実、今、明かされます。私の名前はハマド・アルムルシド、カタール北部、アルマル地域で45年暮らしてきた、水資源の管理官です。王族でも、資産家でもありません。どこにでもいる一人の公務員に過ぎませんが、私の職務は、地獄そのものでした。毎朝4時を待たず、目が覚めてしまいます。今日は水を手に入れられるだろうか。その不安が、毎日の始まりでした。10歳の娘ヌーラ、そして妻ザフラのためにも、私は水を探さなければなりませんでした。顔を洗う。そんな贅沢は夢のまた夢。コップ一杯の水をタオルに湿らせ、そっと顔を拭くだけ。歯磨きは、水を一口で済ませなければならない。シャワーを浴びられるのは月に一度。それも5分を超えてはいけないのです。お父さん、喉乾いた。ひび割れた唇で、ヌーラが囁きました。1日あたりの配給量に10リットル。それが、我が家3人のすべての水でした。飲み水、炊事、最低限の生活用水その限界の中で、かろうじて暮らしていたのです。アルマル地域の呪いは、80年前に始まりました。この地の地中には、特殊な岩盤層が広がっており、まるでスポンジのように海水を吸い上げてしまうのです。井戸を掘れば掘るほど、湧き出すのは塩水。昔は、ここでも真水が出たそうだよ。同僚のサイードが、ため息混じりに語ります。でも祖父の代に無理をして深く掘りすぎて、海とつながってしまったんだ。もう元には戻らない。毎週火曜日は、断水日、でした。深夜3時から並ばないと、水は手に入りません。政府が運営する淡水化プラントで作られた水でしたがそれでも、口に含むと塩味が残りました。それすら足りず、私たちはしばしば闇市で水を買わなければならなかったのです。1リットルで50リアルだ。堂々とした態度の男が言いました。ガソリンよりも高い水でした。先週は40リアルだっただろう。水がもっと貴重になったんだ。嫌なら買わなければいい。選択肢など、あるはずがありませんでした。私の給料の半分が、水代に消えていきます。そんなある日の夕暮れ、ヌーラが学校から帰宅するなり、突然倒れ込んだのです。ヌーラ、ヌーラ、何度呼びかけても返事はありません。顔は真っ青、唇は紫に変色していました。すぐに救急車を呼びましたが、病院まで40分。その時間は、永遠にも思えました。重度の脱水症状です。すぐに点滴が必要です。医師の表情は鎮痛そのものでした。この子だけではありません。今日だけで、脱水の患者が20人を超えています。このままでは、本当に危険です。点滴を受けるヌーラの姿を見ながら、胸が張り裂けそうでした。まともに水を飲ませてやれなかったから、こんなことに。その時、病室の扉が開き、カリード局長がやってきました。またフランスの企業が撤退したそうだ。半年粘ったが、ついに諦めたらしい。またしても失敗でした。これまで、数十社がこの地の水問題に挑んできましたが、アメリカ、ドイツ、日本、イスラエル、どんな最先端の技術も、この岩盤層の前では無力だったのです。やはり、我々の土地は、呪われている、のかもな。カリード局長が、苦くつぶやきました。もう諦めて、別の地域に移住する方がいいかもしれん。でも私は、どうしても諦められませんでした。ここは私の故郷であり、ヌーラが生まれ育った場所だったのですから。その夜、病院の屋上に上がり、真っ黒な空を見上げました。星一つない漆黒の空が、まるで私たちの未来のように思えました。神よ、どうか我々に水を与えてください。私は、一体何を間違えたのでしょうか。なぜ、この子たちが苦しまねばならないのですか。風だけが、私の祈りに応えるように吹いていました。1週間後、ヌーラは退院しました。けれども医師の警告は、耳から離れませんでした。次は、持ちこたえられないかもしれません。清潔な水が、今すぐ必要です。帰り道、カーラジオから思いがけないニュースが流れました。サウジアラビアの入る地域に、日本の技術で、川が生まれたというのです。
60年もの間、水不足に苦しんできた土地が、今や農業都市へと生まれ変わったと。お父さん、私たちも、日本の人たちに来てもらえないかな。ヌーラが、目を輝かせて言いました。お父さん、私たちも、日本の人たちに来てもらえないかな。ヌーラのその言葉に、胸がぎゅっと締め付けられました。希望を与えたくなかったのです。また失望させてしまうかもしれないその恐れが、先に立ちました。ヌーラ、私たちの土地は、違うんだよ。サウジアラビアよりも、もっと難しい場所なんだ。けれどその時の私は、まさか自分たちにも、奇跡が訪れるとは、それも想像をはるかに超える形で訪れるとは、夢にも思っていませんでした。その日を境に、サウジ、入る地域の話題は、メディアで連日取り上げられるようになりました。テレビをつけるたび、流れてくるのは奇跡の川のニュース。砂漠の真ん中に、澄み切った水がとうとうと流れる光景。目を疑いました。乾いた大地を満たす透明な流れ。水遊びに興じる子供たち。畑に水をまく農夫たちの笑顔。あれが、本当に、ハイルナの、驚きに声を上げたのは妻、ザフラでした。私たちが知ってる、ハイルナの、そうだよ。私たちの地域と、条件が決して良いわけではない。むしろ、私たちの方が豊かな国だったはずなのに、現実は、完全に逆転していたのです。職場でも、この話題で持ちきりでした。日本、小さな国だろ。同僚のラシードが鼻で笑いました。漬物とか作ってるだけじゃないのか。祭りとかアニメとか、そんなイメージしかないけど。まあ、ソニーとかパナソニックは俺も使ってるけどな。家電と水って関係あるのか。サイードが口を挟みました。全く別分野だろう。けれど、現実が語る言葉は明快でした。私は、サウジ政府が公式に発表した資料を目にしました。1日10万リットルの生産、塩分除去率 99.9%、そして、そこには日本企業の名が、はっきりと記されていたのです。数日後、私は全国規模の交換会議に呼ばれました。水資源省の大臣が、直々に議長を務める重要な会合でした。皆さんもご存知の通り、サウジは成功しました。大臣の表情は、険しく曇っていました。国民は、こう言っています。なぜ、我が国はサウジに劣るのか、と、会議室は、凍りついたように静まり返りました。誰もが、不都合な真実を分かっていたのです。我々は、あちらよりも裕福な国ではないのか。それなのに、なぜサウジが成功し、我々は何も成し得ていないのか。返す言葉を持つ者はいませんでした。ハマド、君はアルマル地域の担当だったな。どう考える？名指しされた私は、答えました。大臣、我々の地質はサウジとは根本的に異なります。岩盤の構造が、言い訳は聞きたくない。大臣が声を荒げました。サウジだって60年間、何もできなかったのを日本が解決したんだぞ。我々にできない理由などあるまい。帰り道、押し寄せるプレッシャーがのしかかってきました。上からは、結果を出世、との命令。下からは、水をくれ、という切実な叫び。その夜ヌーラが宿題をしている途中で尋ねてきました。お父さん、日本ってどこにあるの？アジアの国さ。中国の隣にある、小さな島国だよ。どれくらい小さいの？私は地図を広げてみせました。カタールよりは大きいけど、周りの国に比べたら、ずっと小さいね。こんなに小さな国が、なんでそんなすごい技術を持ってるの？正直、私にもわかりませんでした。一体、何がそんなに特別なのか。翌日、衝撃の知らせが届きました。カリード局長が、サウジのハイルに行ってきたらしい。サイードが、こっそり耳打ちしてきたのです。現地で直接見てきたってさ、本当らしい。午後、私はカリード局長と会いました。その表情は、言葉では言い表せないほど複雑でした。ハマド、私自身の目で見てきた。どうでしたか？信じがたい光景だったよ。あの干からびた土地に、川が流れていたんだ。子供たちは、そこで泳いでいた。局長は深く息を吐きました。だが、もっと驚いたのは、日本のチームが、たった2週間で真水を掘り当てたことだ。2週間で、ですか。ああ、ドイツは2年かけても失敗した。フランスは1年で撤退した。それを、たった2週間で、局長は、写真を差し出しました。そこには、日本の技術者とサウジの関係者たちが一緒に写っていました。この人物が、チームリーダーの白石民主さんらしい。小柄な方ですね。最初は、サウジ側の人たちにも侮られていたらしい。でも今や、英雄のように扱われているそうだ。その時、電話が鳴りました。省庁からの呼び出しでした。ハマドさん、明朝、
大臣との会談が予定されています。重要な決定が下される見込みですので、準備をお願いします。鼓動が早くなりました。もしかして、我々も日本に協力を依頼するのだろうか。家に帰ると、家族に話しました。明日、大事な会議がある。日本の人たちを呼ぶってこと。ヌーラの瞳が、期待に輝きました。まだわからないよ。でも、我々の岩盤は特別なんだ。サウジよりもずっと難しい。失敗する可能性も、高い。スマザフラが、私の手をそっと握りました。それでも、やってみるべきじゃないかしら。ヌーラのためにも。それでもやってみるべきじゃないかしら。ヌーラのためにも。その夜、私は眠れませんでした。希望と不安が交互に押し寄せてくる。もし、日本さえも失敗したらどうなるのだろう。最後の希望まで消えてしまうのではないか。窓の外を見ると、空には丸い月が浮かんでいました。きっと、サウジのハイルでも同じ月が出ているはずです。でも、彼らはもう水の心配をせずに、月を見上げられるのでしょう。神よ、どうか、我々にもチャンスを、静かに祈りました。サウジにできたのなら、我々にも、きっとできる。いや、やらなければならない。そう自分に言い聞かせながらも、一方では胸の奥に不穏な感覚がありました。我々の誇りが、どれほど深く傷ついていたか。そしてその誇りが、もしも裏切られたとき、どんな極端な選択へと傾いてしまうのか。私は、それを予感していたのです。翌朝、水資源省の大臣室に入ると、思いがけない顔ぶれが目に飛び込んできました。政府の上層部だけでなく、見慣れない東洋人たちが静かに座っていたのです。ハマド、こちらは日本から来たWATER チームの方々だ。大臣が紹介しました。そしてこちらがチームのリーダー、白石千佳博士だ。思わず、息を飲みました。女性だったのです。短く整えられた髪、知的な眼鏡、40代前半に見える落ち着いた佇まい。身長も小柄で、160センチあるかないか。はじめまして、白石千佳です。彼女は、見事なアラビア語で挨拶をしました。発音は完璧で、文法も崩れがありません。アラビア語、カイロ大学で1年間留学していました。中東の地質を学ぶには、必須ですから。最初から、他の外国人技術者とはまるで違っていました。他の者たちは、通訳を頼りに英語で話すのが常。しかし彼女は、自らの言葉でこちらの文化と向き合おうとしていたのです。大臣が本題に入りました。白石博士、我々の状況は把握済みか。はい。アルマル地域の岩盤層について、すでにデータを解析しています。そうか、どうだったかね。白石博士は、落ち着いた動きでタブレットを取り出し、資料を提示しました。率直に申し上げます。サウジのそれよりも、3倍は難しいです。海水の侵入が深層まで及んでいます。会議室の空気が、一気に沈み込みました。つまり、断念する、ということか。いえ。白石博士は静かに微笑みました。難しい、とは申し上げましたが、不可能、とは言っていません。日本にも、同じような地質を持つ地域例えば、沖縄南部の島嶼部があります。我々はそこで、実際に解決してきました。で、どのくらいの期間が必要だ。サウジでは2週間かかりましたが、ここでは、皆が息を飲みました。48時間あれば十分です。何？大臣が思わず立ち上がりました。サウジよりも困難だと言っておきながら、それより短い時間で可能だと、新たに開発した技術があります。岩盤裂け目探知システム。です。従来よりも正確かつ迅速に、水脈を追跡できます。高官の一人が鼻で笑いました。どうせまた、口だけだろう。最初は誰もが自信満々に始めて、失敗して逃げていった。白石博士は冷静に言いました。では、こうしましょう。条件を提示させてください。48時間以内に成果が出なければ、すべての費用は我々が負担。さらに、今後10年間、カタールへの入国を禁止されても構いません。一瞬、会議室が静まり返りました。ただし成功した際には、正当な報酬をいただきます。そして我々を信じ、全面的に協力してください。疑念や干渉は、時間を無駄にするだけです。大臣が私を見ました。ハマド、君は現場の責任者だ。どう思う？正直に言って、恐ろしく不安でした。たった48時間など、あまりにも短すぎる。それでも、試す価値はあると思います。よかろう。ただし、条件がある。大臣は白石博士の瞳をじっと見つめました。48時間以内に、必ず成功させなければならん。1分でも遅れれば、その場で即時退去だ。承知しました。白石博士は、少しのためらいもなく応じました。
会議が終わると、すぐに現場へ向かうことになりました。移動中の車内で、私は思い切って聞いてみました。本当に、48時間で可能なのですか？ハマドさん、私たちがサウジで学んだ一番大きなことは何か、ご存知ですか？何でしょう。技術よりも大切なのは、信頼である、ということです。サウジは、私たちを信じてくれました。カタールは、どうでしょうか？重く、しかしまっすぐな問いかけでした。現場に到着すると、日本チームは即座に作業を開始しました。積み下ろされる機材は、サウジの時よりも明らかに多く、精密に見えました。これは何ですか？地下に C レーダーです。日本製で、従来の装置より10倍の精度があります。日本が開発したのですか？はい。我々が直接設計し、製造しました。誇らしげに答えたその男性の名札には、三谷、翔太、と書かれていました。作業が始まると、村人たちが様子を見に集まってきました。また外国人か、今度は東洋人だと、今度は何日持つのかな。その視線は冷たく、どこか諦めに満ちていました。あまりに多くの失敗が続いたため、もう、希望さえ抱くことを忘れてしまったような目つきでした。放課後、ヌーラも現場に駆けつけました。お父さん、あの人たちが日本の人たちなの？ああ、そうだ。なんでこんなに人数が少ないの？今までのチームは何十人も来てたのに。ヌーラの声を聞いていたのか、白石博士がやってきました。こんにちは。君の名前は、ヌーラです。素敵な名前ね、ヌーラちゃん。でもね、人数が多ければ良いってわけじゃないの。本当に大切なのは、腕前なのよ。そう言って、博士はバッグから何かを取り出しました。日本のお菓子でした。これ、食べてみて。日本から持ってきたの。ありがとうございます。ヌーラは大喜びでそれを受け取りました。先生、本当に、私たちの村にも、お水が出るようになるんですか？白石博士は、ヌーラの頭をそっと撫でました。48時間だけ待ってて、必ず、君にも清らかな水を飲ませてあげる。その言葉に、胸が熱くなりました。同時に、不安も押し寄せてきます。本当に、48時間で可能なのか。太陽が沈み、作業が本格的に始まりました。日本チームは、夜通しでの作業に備えて準備を整えていました。ハマドさん、すみませんが、コーヒーをお願いしてもいいですか？白石博士が尋ねてきました。もちろんです。ただコーヒーも貴重品なんですよ。すぐに、好きなだけ飲めるようになりますよ。その確信に満ちた微笑み、まだ何も始まっていないのに、すでに成功を信じて疑わないその姿勢に、私は驚きを隠せませんでした。白石博士。なぜ ?48 時間。なんです。あまりにリスキーではないですか。ハマドさん、時として、切迫感こそが最高の推進力になるんです。48時間という枠があるからこそ、我々は集中できる。そう語る彼女は、機器の確認を手早く続けていました。初日の夜は、こうして始まりました。時計を見ると、午後8時、運命のカウントダウン。残り48時間が刻まれた瞬間でした。最初の12時間は探査に費やされました。日本チームが持ち込んだ高精度の機器たちは、休む間もなく作動を続けていました。ハマドさん、こちらへ来てください。午前3時頃、技師の三谷翔太が私を呼びました。モニターには、複雑なグラフが映し出されています。これは、地下150メートルのデータです。ここ、見てください。色が他と違う、特異な空間があります。確かに、明らかに他と異なる色を示していました。まさか、淡水層ですか。まだ断定はできませんがその可能性は十分にあります。そこへ白石博士もやってきました。徹夜の作業にもかかわらず、疲れた様子は全く見せません。見つけましたね。予想通りです。予想、というと、カタールの岩盤層は、ただのスポンジではありません。まるで、迷路のような構造なんです。その複雑な迷路のどこかに、閉じ込められた淡水がある。そう考えていました。その洞察には、心底驚かされました。何十年も我々が知らなかったこと、わずか12時間で突き止めてしまったのです。しかし、問題が発生します。この淡水層、完全に海水に囲まれています。三谷が険しい顔で言いました。もし、掘り方を間違えれば、淡水と海水が混ざってしまうでしょう。ですから、極めて繊細な作業が必要になります。白石博士が言い切ります。まるで手術のように、正確に行わなければ。その時でした。政府の監視官たちが現場に姿を現しました。何か見つけたのか、不遜な口調で問いかけてきました。まだ確定ではありません。もう12時間も経ったのに、それだけか。
また失敗だな。彼らは鼻で笑いながら、そのまま立ち去っていきました。日本チームの表情が一瞬こわばります。気にしないで。白石博士は落ち着いた声で言いました。私たちは自分たちのやるべきことに集中しましょう。次の6時間は 3D 探査に費やされました。地下構造を立体的に完全に把握する作業です。すごい。思わず声が漏れてしまいました。モニターには迷路のような岩盤の間を流れる水の経路がまるで絵画のように精緻に映し出されていました。浜戸さん、この地域の昔の地図って何かありますか？昔の地図ですか？80年前のものならそれで十分です。倉庫から埃をかぶった地図を取り出してきました。白石博士はそれを 3D 画像と照合し、一瞬瞳が輝きました。やはりここです。見てください。何が見えるのですか？80年前、ここにはオアシスがあったはずです。つまり淡水は存在していた。ただ現在はそれが地中深く沈んでしまっただけ。上を海水が覆っているけれど、きっとその下にあるはずです。そしてついに18時間目、掘削作業が開始されました。その時またしても政府の役人たちが押し寄せてきたのです。何をしているんだ。勝手に穴を開けるな。これは計画通りの作業です。白石博士が冷静に答えますが、役人たちは食い下がります。書類の精査が必要だ。今すぐ作業を中止しろ。48時間以内に成功させろ。と言ったのはそちらですよ。なのに、今更とどめろとは。それはそれ。これはこれだ。押し問答が始まり、時間だけが無情に過ぎていきます。私は、覚悟を決めて前に出ました。現場責任者として、私はこの作業を許可します。問題が起きたら、私が責任を取ります。君に責任が取れるのか、廃誓約書に署名します。不満げな顔を浮かべながらも、政府の役人たちは黙って退きました。白石博士は、私に感謝の眼差しを送りました。こうして、掘削作業は再開されました。50メートル、100メートル、深く進むほど、現場の空気は張り詰めていきました。そして120メートル付近、水分反応あり、技師の三谷が、突然叫びました。皆が息を飲む中、慎重にサンプルが引き上げられました。白石博士が自ら、それを計測器にかけます。塩分濃度、0.3%。まだですね。もう少し掘らなければ。失望と、それでもわずかな希望。少なくとも、海水よりは確実に塩分が低かったのです。この時点で、ちょうど24時間が経過していました。残り時間は、あと半分。まだ、正常な水には届いていませんでした。村の人々が、次第に現場へと集まり始めました。また失敗か。知ってたよ。うちは、呪われた土地。だって、諦めの言葉が、あちこちから聞こえてきます。それでも、日本チームの誰一人、動じる者はいませんでした。白石チーム長、少し休んだ方が、ある若いスタッフが心配して声をかけましたが、彼女は静かに首を振りました。大丈夫、今は時間が惜しいわ。その時ヌーラが、何かを手に抱えて現れました。先生、これ、食べてください。小さな手に握られていたのは、自家製の夏目クッキーでした。水が貴重で、たくさん作れなかったんですけど、元気出してもらいたくて、白石博士の目元が、ふっと潤みました。ありがとう、ヌーラちゃん。嬉しいわ。いただきます。日本チームは、クッキーを分け合って口にしました。疲れ切っていた彼らの顔に、笑みが戻ります。ヌーラ、もう少しだけ待っててね。必ず清らかな水を、飲ませてあげるから。その約束に、ヌーラは力強くうなずきました。作業は、30時間目に突入。ついに、変化が現れました。塩分濃度が、どんどん下がってきています。三谷の声が弾みます。0.1%、0.05%、もう少しだ。モニターの数値が下がるたびに、歓声が上がりました。しかし、ここで新たな問題が発生します。チーム長、海水の圧力が高すぎます。このままだと、逆流して淡水層に影響が出ます。わかってるわ。でも、残り時間はあと18時間。通常の遮断壁設置には、12時間かかります。大丈夫。私たちが開発した速効化型遮断膜を使いましょう。再び、驚きの技術が披露されました。彼らは、一体どれだけの準備をしてきたのだろうか。そう思っていたところに、私の携帯が鳴りました。大臣からでした。浜戸、進捗はどうか。もうすぐです。でも、時間が足りないかもしれません。失敗したら、君も終わりだ。わかっているな。強いプレッシャーでしたが、不思議と恐怖はありませんでした。
日本チームの姿を見て、私は確信していたのです。彼らは、本当に、違う、きっとやり遂げる。午後10時、作業開始からちょうど30時間、残り時間は、18時間。日本チームは、驚異的な速度で動き出しました。遮断膜、準備完了、注入開始、新技術、速効化型遮断膜、特殊なポリマー溶液が、岩の隙間に注入されると、海水の塩分と反応して、わずか10分で完全に硬化してしまうのです。こんなことが、どうして可能なんです。私は思わず問いかけました。日本の海洋研究所と5年かけて共同開発した技術です。誇らしげに語る三谷の目は、自信に満ちていました。午前2時、ついに、深度150メートルの地点に到達。皆が息を飲む中、白石博士がバルブをひねりました。圧力テスト、開始します。最初は、何も起こりませんでした。1秒、2秒、3秒、透明な水滴が、ポツンと落ちてきました。水だ。誰かの声が響きました。白石博士は、震える手でその水を受け止め、測定器に一滴、垂らしました。塩分濃度、0.01%、完璧な淡水です。歓声が一斉に上がりました。けれど、白石博士は冷静でした。まだです。持続性を確認しないと。そこから3時間、流量の測定が続けられました。驚くべきことに時間が経つごとに、水の量はどんどん増えていったのです。時速2000リットル、3000リットル、そして5000リットル。信じられない数字が目の前で現実になっていきました。どうしてこんなに？圧力差のおかげです。遮断膜が海水を防ぐことで淡水層の圧力が自然に水を押し上げているのです。そして午前5時、ついに初めてのシーンの時がやってきました。私は震える手でコップを取り、水を一口、甘い。本当に甘い。80年ぶりに口にした清らかな水。頬を伝う涙を止めることはできませんでした。ヌーラはどこだ？家で眠っていたヌーラを急いで起こしに走りました。眠そうな目をこすりながら現場に来たヌーラは水が湧き出しているのを見た瞬間完全に目が覚めました。お父さん、本当にお水なの？ああ、そうだ、飲んでごらん。ヌーラはそっとコップを手に取り、水を一口、甘い。お父さん、このお水、甘いよ。そして満面の笑顔で飛び跳ねました。その姿を見て、今までのすべての苦労が報われた気がしました。やがて、村中にその知らせが広がりました。まだ夜明け前なのに、人々が一人、また一人と集まってきます。本当なのか、水が湧いたって、80年ぶりじゃ。年配の方々は、水を口に含むと、その場で涙を流しました。この味だ。私が子供の頃に飲んだ水の味。あ、ラーは、ついに我らの祈りを聞き届けてくださった。しかし感動もつかの間、問題が起こります。政府の監視官たちが夜明けとともに大勢押し寄せてきたのです。これはどういうことだ？誰の許可で水を配っている？きれいな水が出たんです。人々が飲むのは当然です。まだ正式な検証が終わっていない。何かあれば、どう責任を取るつもりだ。彼らは、現場の封鎖を始めようとしました。おやめください。白石博士が前に出ました。この水は、安全です。私が保証します。あなたに、何の権限があるというのか。私は、世界保健機関、WHO の水安全認証査定官でもあります。そう言って、彼女は証明書を差し出しました。監視官たちは、明らかに動揺していました。しかし、手順は手順です。80年、水を待ち続けてきた人々の前で、今更、手順、とは何でしょうか。白石博士の声に、確かな力が込められていました。水は、人権、です。誰にも、これを止める権利はありません。結局、監視官たちは退散しました。午前8時、大臣自らが現場に現れました。その顔には、まだ疑念が色濃く残っていました。本当に、成功したのか、どうぞ、ご自身でお確かめください。大臣は、そっとコップに水を注ぎ、口に含みました。目を大きく見開きました。これが、我が国の土地から出た水だというのか。はい。そして、これは無限に供給可能です。無限に、白石博士がデータを見せながら説明します。この淡水層は非常に広大です。適切に管理すれば、ロックンロール地域全体への供給が可能です。しばし、言葉を失っていた大臣が、不意に深く頭を下げました。申し訳ない。疑ってしまって、本当にすまなかった。高位官僚が民間の技術者に頭を下げたのを見たのは、これが初めてでした。
お気になさらずに、大切なのは、これからです。白石博士が、穏やかに微笑みました。時計を見ると、経過時間は36時間、まだ12時間、残されています。これから何を、システムの安定化と、将来的な拡張に向けた準備ですね。そう言ってから、白石博士はヌーラに目を向けました。約束、果たせたね。これからは、毎日きれいなお水が飲めるんだよ。ヌーラは、勢いよく白石博士に抱きつきました。先生、ありがとう。日本って、本当にすごい国だね。その瞬間、私の携帯が鳴りました。妻からでした。あなた、ニュース見たわよ。私たちの村に、本当に、水が出たって。ああ、嘘じゃない。もう、水の心配はいらない。どうしてこんなことが。妻は電話越しに泣いていました。昼が近づくと、村人たちが次々に集まり始めました。私たちも、手伝わせてください。日本の皆さんだけに、負担をかけるわけにはいきません。男たちは機材の運搬を手伝い、女たちは炊き出しの準備に取り掛かりました。これは、私の家に代々伝わる水亀です。100年ものですが、ようやく、本物の水、降りれる日が来ました。一人の老婦人が、擦り切れた水亀を抱えてやってきました。白石博士が、丁寧にその水亀に水を注ぎながら言いました。これからは、毎日こんな水が使えるようになりますよ。神様が、あなたたちをここに導いてくださったのですね。本当に、ありがとう。午後になると、さらなる驚きがありました。チーム長、流量が、まだ増え続けています。どのくらい ?1 時間あたり、なんと5万リットルを超えました。皆が、目を見開きました。予想の5倍を超える量。地下構造が想定よりもはるかに複雑です。おそらく、淡水層が複数、連結していると考えられます。三谷が、興奮気味に説明しました。午後6時、作業開始から46時間。ついに、国内外の報道陣が現場に殺到しました。国営放送から国際メディアまで、どうして48時間で、こんな奇跡が、サウジよりも条件が厳しかったのに、時間はさらに短かったとか、白石博士は、カメラの前で落ち着いて語りました。もちろん、技術も大切です。でも、それ以上に大切なのは、人、です。カタールの皆さんが、私たちを信じて、協力してくださった。それが、何よりの力でした。これからの目標は、カタール全土にこの技術を広げ、水の苦しみから解放される人々を一人でも多く増やすことです。そして、午後8時、正確に48時間が経過しました。大臣が公式に発表します。日本の技術者たちは約束を果たした。いや、それ以上の結果を出してくれた。数千人が集まった広場に大きな歓声が響きました。日本、日本、歓呼の声が夜空にこだまします。白石博士とチームの面々は、疲れてはいても、とても晴れやかな表情を浮かべていました。やっと、ゆっくり眠れそうですね。私がそう声をかけると、いえ、まだです。白石博士は、柔らかく笑いました。これで終わりじゃありませんよ。白石博士は、笑みを浮かべて静かに言いました。本当の仕事は、これからなんです。その夜、私は生まれて初めて、水のシャワー、というものを浴びました。45年ぶりの贅沢でした。身体を打つ水流に、ただただ感謝の思いが込み上げてきました。奇跡は、本当に存在するんだ。そしてその奇跡は、日本からやってきたのだと。だが、その喜びもつかの間、2日後、思いもよらぬ、攻撃、が始まりました。全部、嘘だ。日本に騙されている。地域の部族長たちの集まりで、そんな声が上がったのです。中でも、ラシード、アルマトゥーム、という影響力ある人物が、強硬な言葉で皆を煽っていました。考えてみろ。80年間、誰にもできなかったこと、たった48時間で成し遂げた、そんなバカな。だが、実際に水が出ているではありませんか。私は思わず反論しました。それも、トリックだ。あらかじめ淡水を仕込んでおいて、あたかも湧いたように見せてるだけだ。呆れるしかありませんでしたが、うなずく人々も少なくなかったのです。そうだ、サウジの時も最初は良かったが、後で問題が出たって話もあるぞ。日本が、我々の地下資源を狙ってるんじゃないのか。根拠のない、疑念、と、恐怖、が、村に広がり始めました。私は白石博士の元へ向かい、状況を報告しました。こんな噂が飛び交っています。どう対応されますか。予想していましたよ。博士は落ち着いていました。いつの時代も、変化の前には、恐れ、がつきものです。デモデータで証明すればいいだけです。すべて、透明に公開しましょう。
翌朝、白石博士は驚きの提案を発表しました。24時間、誰でも見られるリアルタイム監視システムを導入します。そこまでしなくても、と周囲は驚きましたが、博士は言いました。信頼が何よりも大事です。隠すものは何もない。という姿勢を明確に示すことが重要なのです。巨大なスクリーンが村の広場に設置されました。水位、水質、流量すべてがリアルタイムで表示され、誰でも見られるようになったのです。しかし、アルマトゥームは一歩も引きませんでした。数字なんていくらでもごまかせる。私は直接確認したい。彼は部下たちを先導し、設備への現地調査を要求してきました。構いませんよ。白石博士は毅然と受け入れました。いつでもいらしてください。すべてお見せします。そして、その日の午後、アルマトゥームが率いる調査団、約30名が現場に押しかけてきました。隅から隅まで確認するぞ。日本チームは、すべてを公開しました。貯水槽、ろ過装置、配管経路、さらには、最新鋭の遮断膜技術の設計図まで、こちらが、遮断膜の構造です。三谷が丁寧に説明を試みましたが、アルマトゥームは耳を貸しませんでした。こんな複雑にしたのも、ごまかすためだろう。その時、おじさん、どうしてそんなこと言うの？ヌーラが現れ、目に涙を浮かべながら声を上げました。水は、本当なんだよ。私のお母さんが、初めてこの水でご飯を炊いてくれたの。80年ぶりなんだよ。くだらん感動話に、騙されるな。アルマトゥームは怒鳴りつけました。その場が緊張に包まれた。まさにその時、白石博士が、一歩前に出ました。アルマトゥームさん、あなたが本当に恐れているものは、何ですか？何がって、これが偽物だったら、違いますね。変化が怖いんでしょう。鋭い言葉でした。アルマトゥームは、長年、水不足を政治的権力の道具として使ってきた人物。もし、水の問題が解決すれば彼の影響力は失われる。何も分かっていないくせに、分かっています。日本にも、同じような問題がありましたから。白石博士は、静かに言いました。でも、変化を受け入れた時にこそ、本当の前進が始まるんです。その場の空気が、ピリつき始めました。アルマトゥームの支持者たちが、日本チームを囲み始めたのです。今すぐ立ち去れ、偽物ども。その時静かに場を割って、一人の老人が前に出てきました。ハッサン老人、95歳になる村の最長老です。やめなさい。アルマトゥーム。その声に、全員が息を飲みました。私は、すべてを見てきた。お年寄りも、騙されているのでは。80年、生きてきた私が、偽物と本物の区別もつかんとでも、ハッサン老人は、ゆっくりと前へ進み、水を一口、飲みました。これは、本物だ。私が子供の頃に飲んだ、あの味そのままだ。そして、それからもう一つ、アルマトゥーム、もういい加減にするんだ。彼は、まっすぐに相手の目を見て言いました。お前が水を独占して、どれだけ金を稼いでいたか、私は知っている。まさに爆弾発言でした。何を言っている。闇市で売られていた水の、あの法外な価格、半分は、お前の懐に入っていたんだろう。その場に、ざわめきが広がりました。だからこそ、この水が、本物、であることが、お前にとって一番の恐怖なんだ。アルマトゥームは、もはや何も言い返せませんでした。この日本の人たちは、金なんて求めていない。ただ、我々を救けようとしてくれてるだけだ。ハッサン老人は、白石博士の手をそっと握りました。ありがとう。本当に、ありがとう。その瞬間、空気が一変しました。私たちを裏切ってたのか。水で商売してたなんて。村人たちは一斉にアルマトゥームを攻め始めました。こうして、アルマトゥーム一派は、村から追放されることとなったのです。その夜、政府から緊急の連絡が入りました。浜田さん、大臣が至急お会いしたいとのことです。大臣室へ向かうと、そこには予想外の人物が待っていました。カタール国家元首エミール、ジョナー殿下の特使が来ていたのです。殿下が、今回の件に深い関心を寄せておられます。まさか、ご自身で、明日、現地をご訪問される予定です。私は言葉を失いました。国家の元首が、直接現場においでになるなんて、その夜遅く、白石博士に伝えました。殿下が、いらっしゃるそうです。日本チームに、最高の礼をもってお迎えするようにとのご指示です。それは光栄ですね。緊張しませんか？どうしてですか？私たちは、やるべきことをやっただけです。やはり、この人はただものではない。そして、翌朝、
さらなるトラブルが発生しました。チーム長、大変です。三谷が顔を青ざめながら走ってきました。どうした？誰かが夜の間に機材に細工したようです。配管に穴が。アルマトゥーム一派の仕業に違いありません。エミール殿下がいらっしゃるのに、どうすれば修理できるわ。時間はかかるけど、やるしかない。日本チーム総出で、即座に修理作業に入ります。4時間誰一人、休むことなく作業を続けました。そして、殿下が大規模な随行団とともに、現場に到着されました。緊張が走ります。この方々が、日本の技術チームです。そうか、君が白石博士か。エミール殿下が、博士に歩み寄りました。48時間で奇跡を起こしたと、聞いておる。恐れ入ります。その水を、この目で見てみたい。ちょうどその時、修理を終えたシステムから、力強く水が噴き出しました。まさに奇跡のタイミング。殿下は自ら、コップに水を汲んで口に含まれました。見事だ。実に清らかだ。そして、白石博士の手をしっかりと握ります。カタール国民を代表して、深く感謝する。お力になれて光栄です。そして殿下は、宣言されました。本日をもって、日本をカタールの、水技術戦略パートナーに正式に任命する。歴史的な瞬間でした。その夜、アルマトゥームが、施設破壊の容疑で逮捕されたという知らせが入りました。正義が、勝ったのです。ハマドさん。白石博士が私を呼びました。明日からが本当の始まりです。カタール全体を変える準備はできていますか？もちろんです。胸の奥から、希望が湧き上がるのを感じました。本当に、新しい時代が始まるのだ。エミール殿下の訪問以降、事態は一気に加速しました。政府は全面的な支援を約束し、アルマルを、モデル地区、として、拡張工事が本格化。しかし、開始からわずか1週間後、想定外の、危機、が襲います。午前3時、急な電話が鳴りました。ハマドさん、大変です。三谷の切迫した声、どうしたのですか？機材が故障しました。メインポンプが停止してしまって、心臓が冷たくなりました。システムの中枢が止まれば、すべての水供給が途絶える。現場に急行すると、深刻な状況でした。水が出ません。完全に止まりました。住民たちの間に混乱が広がり始めていました。白石博士がすぐにシステムを開けて確認します。どうですか？ポンプ内部に異物が混入しています。誰かが意図的に入れた形跡があります。最悪のシナリオでした。どうすれば、36時間以内に修復できなければ、システムそのものを交換しなければならない。それだと、数ヶ月かかる。再び、時間との戦いが始まったのです。何が必要ですか？代替部品です。それと、白石博士が一瞬、言葉を選びました。現地の方々の協力が必要です。システムを熟知している人たちが。だが、住民たちは絶望していました。また失敗だ。結局、日本でも無理だったのか。やはり、うちは呪われた土地だったんだよ。私は、村の集会所へ走りました。皆さん、まだ終わっていません。何が終わってないって、水は止まったじゃないか。日本のチームは、36時間以内に修復できると言っています。でも、そのためには、皆さんの協力が必要なんです。俺たちに何ができるって言うんだ。その時、ヌーラが一歩前に出ました。私、手伝います。だって、先生は私たちを見捨てなかった。だったら、私たちも諦めちゃダメだと思う。10歳の少女の言葉に、大人たちは黙りました。そして、一人、また一人と立ち上がり始めたのです。子供にできて、俺たちにできないわけがない。よし、やろう。こうして、村と日本チームが一体となって作業を開始。ここのネジ、外しますね。この工具。誰か手伝って、言葉は違っても、心は通じ合っていました。12時間後、最初の壁が立ちはだかります。チーム長、損傷が思った以上に深刻です。予備パーツじゃ足りません。それじゃ、どうすれば？白石博士は数秒沈黙した後、静かに答えました。現地の素材で、作ってみましょう。現地の素材、ですか？そんなので本当に、カタールは立派な工業国ですよ。探せば、きっと使えるものがあるはずです。その言葉を聞いて、村の人々が立ち上がりました。私、鉄工所をやってます。必要な部品、言ってください。私は30年、機械修理やってきました。きっと役に立てます。驚くべきことに、カタールの技術者たちの腕前は非常に高く、日本のチームと見事に連携し、その場で代替パーツの製造に成功しました。作業開始から20時間目、これです。これが原因です。
白石博士が、ポンプの奥底から金属片を取り出しました。誰かが、故意に入れた異物、アルマトゥーム一派の最後の抵抗でしょう。でももう、勝負は決まりましたね。皆が力を合わせて、ポンプを再組み立てしました。そして24時間が経過。いよいよ、システム再稼働の瞬間が訪れます。さあ、皆さん、少し下がってください。三谷がスイッチを上げると、ウィーン、という機械音が鳴り、全員が息を飲んで見守る中、30秒、1分、2分、出た。水が出た。勢いよく吹き出す水。成功だ。喜びの声が爆発しました。誰もが抱き合い、泣き笑いながら祝福しました。今回の修理で、システムはむしろ以前より強くなりましたよ。三谷が興奮気味に言いました。1日あたり、20万リットル以上の生産が見込めます。信じられない数字でした。ちょうどその30時間目に、政府の調査団が到着。完全なサボタージュの痕跡があります。関係者の責任は必ず追及します。だが、白石博士は静かに言いました。それより大切なのは、今回で証明できたということです。日本とカタールが協力すれば、どんな危機でも乗り越えられるということ。調査団長はうなずきました。おっしゃる通りです。この事業、全国展開に向けて一層強化してまいります。その夜、村では住民による自発的な祝賀会が開かれました。やったぞ。俺たち、日本とカタールの友情。万歳。ハッサン老人が壇上に立ち、語りました。今日、我々はもう一つの大切な教訓を得た。危機こそが、団結を生む、ということだ。そして翌日驚きのニュースが発表されました。政府が、日本、カタール共同技術研究所を設立することを決定。拠点は、なんとこのアルマル村。研究所ができれば、雇用も生まれ、都市に出ていた若者たちも戻ってくる。村中が沸き立ちました。浜戸さん。白石博士が、私に声をかけてきました。この研究所、副所長をお任せできませんか。私が、現場経験が豊富で、両国の橋渡しができる方は、あなたしかいません。まるで夢のような申し出でした。1週間後、白石博士が日本に戻る日がやってきました。空港には、村中の人々が集まり、別れを惜しんでいました。また来てくださいね。うちの娘を、必ず日本に留学させます。出発前、ヌーラが駆け寄ってきました。先生、これ、受け取ってください。彼女の手には、自分で描いた絵と手紙、日本とカタールが一緒に作った、緑の砂漠。その中に、笑顔のヌーラと白石博士が並んで描かれていました。ありがとう、ヌーラちゃん。きっと立派な科学者になってね。はーい、先生みたいになりたいです。飛行機が離陸するのを見送りながら、私は思いました。36時間の戦いは、むしろ我々を強く結びつけてくれた。そして今、本当の奇跡が、ここから始まろうとしているのだと。これは、何ですか？水耕栽培キット。です。水だけで、野菜が育てられるんですよ。砂漠での農業なんて、誰もが夢にも思わなかったことでした。トマト、レタス、キュウリどれも育てられます。白石博士が、実際にデモンストレーションをしてくれました。透明な水に、少しの栄養素を加え、種をまく。数日で芽が出て、2ヶ月後には収穫が可能だというのです。私たちが自分たちの野菜を食べられるんですか？それって農業国家になれるってことですよね。村人たちの目が輝き始めました。そして47時間目、最後のイベントが始まります。浜戸さん、そして皆さん。白石博士がマイクを手に立ちました。今から歴史的な瞬間を皆さんと共有させてください。大型スクリーンが点灯し、カタール全土の地図が映し出されました。私たちのシステムをもとに、全国をシミュレーションしてみました。地図上に、ポツポツと青い点が浮かび上がります。この点は、水の供給が可能な地域を示しています。1年で50カ所、そして3年後画面は、青一色に染まりました。カタール全土に、清らかな水を届けることが可能です。息が止まりそうでした。不可能だと思われていた未来が、目の前に現実として広がっていたのです。その時、政府からの連絡が入りました。浜戸さん、殿下がビデオ通話を希望されています。大型モニターに、エミール、ジョナー殿下の姿が映し出されました。カタール国民の皆さんそして、日本の技術者の皆さん、48時間前、私たちは半信半疑だった。だが今、確かに、奇跡を目の当たりにしている。本日をもって、カタール、日本共同水技術研究所を正式に設立します。そして、
さらなる発表が、その初代顧問として、白石千佳博士をお迎えしたい。私が、博士は目を見開いて驚きました。カタールは、あなたを必要としています。共に歩んでくれますか？村人たちが、叫びました。お願いします。一緒にいてください。白石博士は、目を潤ませながら深くうなずきました。光栄です。47時間45分、残り15分、白石博士が、最後のセレモニーを準備しました。この水のボトルを、タイムカプセルに入れます。透明なボトルには、今日の日付が記されていました。10年後に開けて、私たちがどれだけ成長したかを確かめましょう。その時ヌーラが手を挙げました。私も入れたいものがあります。彼女が差し出したのは、自分宛てに書いた手紙でした。未来の私に、水の科学者になる、って約束したんです。他の村人たちも、思い出の品を持ち寄りました。乾いた土の一握り、家に代々伝わる古びた水亀、ありがとう、と書かれた紙切れ。ちょうど48時間きっかりタイムカプセルは、村の中央に埋められました。10年後、この場所はどうなってると思いますか？白石博士が、静かに尋ねました。花でいっぱいの庭園です。いや、農場ですよ。いや、湖。だよ。誰もが、夢を語りました。もう、それは、夢、ではなかったのです。その夜、盛大な祝祭が行われました。アルジャジーラが生中継し、48時間の奇跡日本とカタールが紡いだ神話、として、世界中のメディアが取り上げました。技術も大切ですが、最も大事なのは、人々の信頼、でした。白石博士の言葉が、世界へと広がっていきました。カタールを、中東の水技術ハブ、にすることが、今後の目標です。そして次世代の科学者たちを育てること。博士は、ヌーラを優しく見つめながら語りました。本当の奇跡を起こすのは、彼らです。祭りは夜明けまで続きました。日本の舞と、カタールの伝統舞踊が入り混じり、キムチとナツメヤシが、同じ食卓に並びました。乾杯清らかな水で。それは、80年ぶりの、贅沢、でした。翌朝、奇跡のような光景が広がっていました。チーム長、見てください。三谷が駆け寄ってきました。噴水の周りに、小さな草が芽吹いていたのです。水があるだけで、命が始まるんですね。白石博士は、感慨深げに言いました。1週間後、日本チームが帰国する日がやってきました。空港には、数千人の人々が集まりました。行かないで、また来てくださいね。別れは、寂しさに満ちていました。白石博士が、マイクを握ります。私たちは、ここを離れます。でも技術と友情は、残ります。そしてヌーラを見つめて言いました。すぐに、また会えます。研究所でね。飛行機が離陸するまで、誰もがずっと手を振っていました。ありがとう本当に、ありがとう。その日以降、アルマルは完全に、生まれ変わったのです。1日15万リットルの清らかな水、水耕栽培の農園、子供たちの水遊びの笑い声、そして、希望の泉は、今も湧き続けています。でも、本当に、一番大きく変わったものは、人々の心だったのかもしれません。不可能なんて存在しない。そう信じられるようになったのです。そして、真の協力がどんな力を持つかを私たちは学びました。こうして、48時間の奇跡は永遠の遺産となったのです。それから6ヶ月、私は毎朝信じられない光景を眺めながら一日を始めています。窓の外に広がるアルマルは、もう、砂漠ではありませんでした。ところどころに緑が芽吹き、子供たちの笑い声が絶えません。お父さん、今日は学校で水耕栽培の授業だよ。ヌーラが嬉しそうにリュックを背負って駆け出していきます。脱水で倒れていた小さな娘が、今では元気に走り回り、未来を学んでいる。学校も大きく変わりました。日本政府の支援で、理科実験室が整備され、週に一度、東京からオンラインで先生の授業が届くようになったのです。今日は、水の循環について勉強するんだよ。そう言って、ヌーラは最前列で目を輝かせながら、金教授の授業に聞き入っていました。出勤途中、新しく整備された通りを歩きながら、目に映る景色のすべてが、かつての夢そのものでした。最初の水耕栽培農園が、初めての収穫を目前に控えていたのです。透明なビニールハウスの中には、トマト、キュウリ、レタスがたわわに実っていました。ハマドさん、見てください。農場主のカリルが、自慢のトマトを手にして近寄ってきました。これ、
私たちが育てたんですよ。砂漠で、こんなものが育つなんて、一口かじると、甘い果汁が口いっぱいに広がります。信じられない。本当に、俺たちが、育てたんだ。彼の目に、涙が滲んでいました。役所に着くと、大規模な会議が開かれていました。全国拡大事業の中間報告会です。現在までに、15カ所でシステムの設置が完了しました。報告書をめくる手が、震えるようでした。たった6ヶ月で、カタール北部が、水不足から解放された。日本の研究所の状況は、来週、開所式が行われる予定です。白石博士も、再び来訪されます。嬉しいニュースでした。その時、さらに別の報告が届きます。クウェートとバーレーンから、視察の依頼が入りました。本当か、我々の成功事例を、学びたいとのことです。夢のようでした。カタールが、模範になる日が来るなんて。昼休み、村の広場には、また新しい風景が、噴水の周りには、カフェができていて、人々はコーヒーを片手に、穏やかな会話を楽しんでいました。前は、一滴の水さえ惜しかったのに、今じゃ、噴水眺めながらコーヒーを飲めるなんて、まるで天国だな。80年ぶりの、贅沢、でした。その日の午後、特別な客がやってきました。ハマド、久しぶりだな。サウジアラビアからやってきた友人、アリ、R さんでした。彼は、入る地域の水担当官なんだ。成功の秘密を学びに来たそうだよ。サウジが、我々に学びに来る時代が来たとはね。誇らしい気持ちでいっぱいになりました。工業団地も視察しました。日本企業の進出が進み、水の安定供給により、投資が一気に加速したのです。雇用が3000人以上生まれました。担当者が誇らしげに語りました。もう、若者が水不足で故郷を離れる必要はなくなったんです。夕方、ヌーラの学校で発表会が開かれました。テーマは、私たちの村の奇跡。ステージに立ったヌーラは、大勢の前でも堂々としていました。私は6ヶ月前、水不足で倒れました。でも、今は、こうして話せます。日本の先生たちが教えてくれたのは、技術だけじゃありません。諦めない心でした。発表の最後ヌーラは日本語で言いました。ありがとうございます。大好きです。日本。発音はたどたどしかったけれど、心はしっかり届いていました。帰宅すると、妻が特別な夕食を用意してくれていました。ねえ、今日は何の日か覚えてる？まさか、結婚記念日。正解。かつては、水に追われて、ささやかな記念日すら忘れていた日々。でも今、それが、意味を持つようになったのです。これ、見てください。彼女が、窓辺の鉢植えを指しました。小さな花が、そこに咲いていました。うちの家で咲いた、初めての花よ。80年ぶりに咲いた、家の花。夕食後、家族で、村の川沿いの道を散歩しました。人工水路ですが、水が流れていると、それだけで、本物の川のように見えました。お父さん、ここで泳いでもいい？まだ。ダメ。でも、もうすぐ、プールができるらしいぞ。ほんと。やったー。ヌーラが、嬉しそうに走り回りました。その時電話が鳴りました。ハマドさん、お元気ですか？白石博士、お声が聞けて嬉しいです。来週、そちらに行きますよ。それは、素晴らしいニュースですね。でも、実は、もう一つ、特別な知らせがあるんです。何ですって、ヌーラが、日本の科学キャンプに合格しました。本当に、2週間、日本で科学を学べるそうです。渡航費も滞在費も、すべて支給されます。ヌーラに伝えると、嬉しさのあまり飛び跳ねました。本当に、日本に行けるの？白石先生にも会えるし、東京大学や研究所も見学できるよ。その夜、お父さん、目標ができたよ。目標、私、日本で勉強して、世界一の水の科学者になるの。そして、アフリカみたいに水が足りない国を助けに行く。10歳の少女が描いた大きな夢。きっとできるよ。お父さんは信じてる。窓の外には満天の星空が広がっていました。かつてはあんなにも恨めしく見えた空。今は希望にしか見えませんでした。スマホを開き、6ヶ月前の写真を見返しました。ひび割れた大地、乾いた唇、絶望の表情たち、そして今青々とした草、笑顔あふれる人々、流れ続ける水。奇跡は本当にあるんだな。そう。私は小さくつぶやきました。アラームが鳴りました。明日の会議の準備をしなければ。議題は、カタール南部、
拡張事業の推進計画。我々が学んだこと。今度は他の地域へ。眠る前に、もう一度窓の外を見ました。噴水から舞い上がる水が、月明かりに照らされて、まるで星屑のように輝いていました。6ヶ月前には想像もできなかった光景。でも、これはまだ始まりに過ぎない。本当の奇跡は、これからなのだから。そして、3年が経ちました。私は今、カタール水資源省の副次官を務めています。窓の外には、すっかり姿を変えたドーハの風景。副次官、ヌーラ様が到着されました。秘書が知らせてくれました。扉が開き、堂々とした姿で13歳になったヌーラが入ってきました。ヌーラ、ただいま、副次官殿、冗談めかして、敬礼をしてみせます。日本はどうだった？最高でした。これ、見てください。ヌーラが差し出したのは全国青少年科学コンクールの表彰状。水の浄化技術。で、最優秀賞を取りました。審査員の人たちも驚いてましたよ。中学生が、こんなアイディアを出すなんてって。すごいな、本当に。それからこれも、日本科学経済学校の推薦状。高校は、日本で通いたいんです。白石教授も、推薦してくれました。今や白石千佳博士は、非華共同水技術研究所の所長として、両国を行き来する日々を送っていました。午後からは、特別な式典がありました。カタール、水技術革新3周年記念式典。サウジ、クウェート、ヨルダン、オマーンなど、中東各国の代表たちが一堂に会していました。新宿女の皆様、司会が語り始めました。3年前、不可能と思われた夢が、現実となりました。大画面には、かつての砂漠と、今の緑豊かな農場、湖となった大地が映し出されました。カタール全土、100% 安全な水供給達成。水耕農園を100カ所運営中。水関連雇用、5万件創出。その一つ一つの数字が、もはや、奇跡、でした。そして、ステージには、白石所長が登壇しました。皆さん、3年前のことを覚えていますか？ 48 時間という、無謀な挑戦から始まりました。場内から、笑いと拍手が湧き起こります。でも、私たちはやり遂げました。技術の勝利ではありません。信頼の勝利です。その時、さらなる発表が、カタール政府は、アフリカ10カ国への水支援を行うことを正式決定しました。場内から拍手が湧き上がりました。私も登壇し、こう伝えました。我々が受けた支援を、今度は世界へ還元する番です。日本が、かつて我々にそうしてくれたように、そして、もう一つの特別なお知らせがあります。白石所長が続けました。来年、非華共同で設立した国際水技術アカデミーが開校します。世界中の若者たちが集まり、水と未来を学ぶ場所になります。ヌーラの目が輝いていました。それは彼女が夢に見た未来そのものだったのです。式典後、旧友たちが声をかけてきました。ハマド、ついに農業輸出国だな。農園チェーンを経営するカリルでした。農場が50カ所に拡大したよ。今や中東全域、アジアにも輸出してる。すごいな。全部、水のおかげだ。いや、日本のおかげさ。夜、私はアルマル村へと戻りました。今日は、新しいタイムカプセルを埋める日。あの日埋めたカプセルを開けるまで、あと7年。けれど、今日は、次の世代のために埋めるのです。未来の科学者たちへのタイムカプセルです。ヌーラの発案でした。村中の人々が、また集まりました。ヌーラは、自分の研究ノートをカプセルに入れました。13歳の少女が描いた未来の水技術のアイデアが詰まったノートでした。20年後、私がこの夢を覚えているか、確認します。他の子供たちも、それぞれの夢を込めた品を入れました。私は、水のロボット工学者になります。私は、砂漠を緑に変える専門家になるわ。子供たちの夢は、どんどん大きくなっていました。水が与えてくれた、一番大きな贈り物でした。白石所長が言いました。20年後、きっと皆さんが世界を変えているはずです。その時、このカプセルを開けて、今日、という日を思い出してください。カプセルを埋めた後、ハッサン老人がゆっくりと口を開きました。もう98歳になっていましたが、今もなお背筋が伸びていました。私は、もうすぐ100年を生きるがたった一つ、確信を持って言えることがある。水は命、そして友情は永遠。だ。日本とカタールが証明してくれたじゃないか。夜遅く、家に帰る道すがら、
ヌーラが聞きました。お父さん、本当に、私、日本で勉強してもいいの？もちろんさ、お前の夢を。誰よりも応援してる。私、白石先生みたいになりたい。世界の水問題を解決する科学者になりたい。なれるとも、もう、君は、初めて、いるじゃないか。空港近くの道路を通ると、新しい標識が目に入りました。カタール、日本、友情農家、二つの国をつなぐ、象徴的な名前でした。家に着くと、妻が迎えてくれました。ニュース、見たわよ、あなた。本当に、誇りよ。まだまだ、これからだよ。やるべきことは、たくさんある。就寝前、窓の外を見ました。3年前、初めて水が湧いたあの場所には、今では、小さな公園ができていました。奇跡の泉、と名付けられた、その場所には、夜空の下、水が静かに舞い上がっていました。その時、スマートフォンが鳴りました。白石所長からのメッセージ、明日、ケニアのチームが到着します。今度は、私たちが、奇跡、を届ける番です。私は返信を打ちました。準備はできています。新しい奇跡を、一緒に作りましょう。48時間の挑戦は、3年の成果となり、そして今、永遠の遺産、として広がり続けています。日本とカタールが共に紡いだ、水の奇跡。それは、終わりではなく新たな始まり。水のように清く、永遠の友情、とともに、皆さん、カタールで起きたこの奇跡の物語いかがでしたか？ 80 年間、乾ききった土地に、たった48時間で湧き出した命の泉。そして、絶望の中にいた人々が、希望を取り戻したこの奇跡の物語は、ただの、水の話、ではありません。偏見を超え、不可能に挑み、そして信じ合うことで、何だって成し遂げられる。そう教えてくれる、希望、のメッセージです。今も、世界のあちこちで、日本の技術と、真心、が、新たな奇跡を起こしています。それこそが、私たちが、誇り、を持つべき理由。